ウクライナがロシアにサイバー攻撃成功。本日までのロシア軍の損害は動画の最後に掲載しています。ウクライナ国防省情報総局のサイバー部隊はロシアの領土で別の特殊作戦を成功させました。今回は侵略国家ロシアの税制を攻撃しました。特別作戦中、軍の諜報員はロシア連邦税務局 FTS の厳重に保護された主要な中央サーバーの一つに侵入し、その後ロシア全土と一時的ロシアに占領されたクリミアの領土の2300以上の地域サーバーに侵入することに成功しました。サイバー攻撃の結果、すべてのサーバーがマルウェアに感染しました。同時にロシア連邦の連邦税務局にサービスを提供していたロシアの IT 企業オーフィス EDITルも同様に攻撃されました。2回のサイバー攻撃の結果、ロシア連邦の広範な税制を長年にわたって機能させてきた構成ファイルが完全に排除され、データベース全体とそのバックアップが破壊されました。モスクワの中央事務所と2300カ所のロシアの領土部門間の接続は麻痺しており、ロシア連邦税務局と税務当局のデータセンターデータバンクであったオーフィス EDIT ルとの間の接続も麻痺しています。ロシア全土の税務データのインターネットトラフィックはウクライナ軍諜報機関の手に渡った。ロシアは4日連続で税務署の業務を復旧させようとしているが失敗に終わっている。専門家によると、ロシア連邦税務局の業務の麻痺は少なくとも1ヶ月続くでしょう。同時に侵略国家ロシアの税制を完全に復活させることは不可能である。ウクライナ国防情報局のサイバー攻撃はクレムリンの政権にとってもう一つの深刻な打撃であり、クレムリンはしばらくの間税金と手数料のコントロールを失いました。ウクライナに栄光を。この戦争にウクライナ軍が勝利して一日も早く平和な日々が訪れることをお祈りいたします。またウクライナ軍が勝利した暁には日本に北方四島が返還されることを希望します。本日までのロシア軍の損害、人員約341,500人850人、戦車5,682両18ユニット、装甲戦闘車両15,944両15ユニット、砲兵システム8076機3ユニット、 MLRS919機0ユニット、防空システム605機0ユニット、航空機324機0ユニット、ヘリコプター324機0ユニット、作戦戦術レベルの UAV6173機10ユニット、巡航ミサイル1596機0ユニット。